。というのも配信するかどうかすっごい迷ったんですけど、赤蛇竜の放送なんて今更だよ的な感じに思われるかなって思って配信しないかなって思ったんですけど、あのつい最近、ほんとつい最近、昨日かな、リアとユニットのリアとアームにスキルリングというものをつけまして、エアリバーサルとステップジャンプというものをおすすめされたんでつけてみました。いやー、火山ガーネット出ない出ない。でエアリバーサル、どっちがどっちだっけな、ステップジャンプ、どっちがどっちだっけな、見れないな。どっちかが、吹っ飛ばされた時に×ボタンを押すことによってすぐ飛び上がれるみたいな。吹っ飛ばされて地面に落ちそうになった時に×ボタンを押すことによって地べたにべちゃってならないみたいな。それがエアリバーサルだったかな。でステップジャンプが、武器をこう攻撃してるじゃないですか。攻撃シュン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 した後にこう走り出すまでにちょっと助走的なサムシングがあると思うんですけど、助走ってちょっと武器を出してから走り出すときにちょっと若干動作が遅くなるというか、なんか走り出すまでの助走的なサムシングがあるというか、まあそんな感じだと思うんですけど、それがなくなるらしい。このどっちだっけな、エアリバじゃあステップジャンプだったっけな、どっちがどっちかちょっと忘れたんですけど、まあそんな感じでスキルリングをつけると、操作がどのように変わるかというものをやっていきたいと思います。で今58分38秒なんで、21時ちょうどになったら赤邪竜来るんでやっていきたいと思います。ちなみに黒邪竜をこの間ね、私は初めてなんですよ実は。黒邪竜、噛んだ黒邪竜をですね初めて討伐できました。なんとやったね、やったね。ちょっと待ってね、よいしょ。いや、2回ぐらい行ったことがあって、2回ぐらい行ったことがあって全然倒せなくて、私が三死しちゃうみたいな感じで全然倒せなかったんですけど、やっとこの間テクターの方に、テクターだったかなフォースだったかな、テクターかフォースどっちか忘れたんですけど、まあ連れて行ってもらい、やっと討伐することができました。赤邪竜を割った後に黒邪竜が来るんですけど、ソロでは怖いので私は黒邪竜は行きません。もうそろそろかな。ちょっとカメラ戻しとくか。カメラを戻す前に頭上の表示をなしにしておこうね。放送してるからね。放送してるときは頭上表示なしにした方がいいって誰かが言っていたような、誰も言っていなかったような。よし、じゃあカウンターで待機しますか。お、来ましたね、尾形めぐみさん。緊急連絡だよ。緊急連絡だよ。私はヒーローレベル80まで上げたんでエクストラハードで行きます福風呂で。どうかないけるかな。まず吹っ飛ばされて地面にべちゃってなる前に×ボタンを押して回避する的なのをやりたい。なのでちょっとわざと吹っ飛ばされてみてもいいかなと思いつつレアドロ経験値しかかかってない。どうしようかな。トラブ125%使っちゃおうかな。使っちゃおう。トラブとレアドロかけといてクエスト参加人数が1人。受け直します。いや、今晩ご飯食べてた時に緊急連絡だよってご飯食べてた時に緊急連絡だよっていう風に言われたんで、これはちょっと放送開こうかなって思ってすごい急いでご飯食べてきました。まだねサラダ残ってるんですけどね、なんかリーフレタス的なサラダがまだ残ってるんですけど、
まあ赤砂利終わった後にもしもしを食べようかな。ああ、私も補助してほしい、私も補助してほしい、私も補助してほしい。あざすあざすあざす。ああ、攻撃アップかかってない、攻撃アップかけたい、攻撃アップかかってない。ちょっと待ってね、自分の放送をね今日は開いてなくて、タブレットから開けるかな。 SO2 何でリンクする。よし、出ましたね、いけましたね。よいしょ。あ、いや、熱い熱い熱い。よし、プレイスキルはね、いつものごとく期待しないでください。吹っ飛ばされた時に×ボタン、吹っ飛ばされてみるか、吹っ飛ばされてみるか。一回ちょっとこいつ何やってんだって思われるかもしれないけど、みんな強いから大丈夫でしょ。あ、ちょっと待って、今ジャスト回避っぽいことしてる。いやー、でもなどうしようかな。火の玉に当たるのは怖いな。痛い。あ、ちょっと待って集中力散漫してる。待ってよいしょ。ちゃうねん、今自分の放送をタブレットで開けるかなって思ってタブレットを操作しながらやってたから、なんか今ちょっと死にそうになった的なあれだよ。手よく吹っ飛ばされないかな。あと武器を出した時に走りだ、なんか死んだんだけど。ハーフドール持ってねえし。ごめんなさい、本当すいません、真面目にやります。本当申し訳ない、本当もう痛い、本当申し訳ない。なんかね、この2つのスキルされるとステップジャンプ結構操作方法変わってくるみたいな。変わってるかな。あぶね。どうすれば変わるんだろう。なんかあんまり今のところあんまり変わってるような感じはしないな。ゆきる遅いよな。いやでも変わってんのかな、私もわからないだけで変わっているのかな。それともなんかボタン押さなきゃいけないのかな。まあちょっと後で聞いてみるかな。赤蛇竜の倒し方なんですけど、いやもう見てる人は絶対分かってると思うんですけど、まずなんかこの爪をみんなで一生懸命壊すと、そしたらこのラコニウムソードを持ち三角ボタンを長押しし、こう青くなってるところをビシッてやって赤くしてから攻撃をするみたいな。今もう赤くなってたけどね。みんな上手だな。今もう赤くなってたけれどもよいしょ。ちょっと待って、今吹っ飛ばされたよね。×ボタン押してなかった。吹っ飛ばされた時に×ボタンを押すっていうのを習慣づけなきゃいけないんだな。よいしょ。全然狙えない。いやーちょっとね、プレイスキルがないんで恥ずかしいね。よいしょ。これで胸を壊したら次は羽を壊してる途中で大砲使ってくださいって言われるんで、そしたら大砲を使うみたいな。よいしょ。ここに置いとこう。よいしょ。この火の玉を撃ち落としつつ、こうチャリを大砲で追っかけるみたいな。この大砲のやつちょっとシューティングゲームみたいで面白いよね。これね、こないだね、なんかエクストラハードで行った時なんか壊せなくてみんなで一生懸命やってたと思うんだけど、これでこの間エクストラハードで行った時にね壊せなくて、で邪竜が降りてくるんで、ラコニウムソ
ちょっと持つかな。あ、もう垂れたよいしょ。あれ違う、もうこっち終わってた。早いねみんな。あ、私これエキスポつけてたっけな、つけてなかったと思うんだけど、早いな。終わりね、飛び立つんで、さっきから出てるシンボルアートかわいいな。あれまだだった。このシンボルアートはあれですね、私の大砲おい、私の大砲ねえじゃねえか。あった。さっきから出てるシンボルアートは日常っていうアニメのなんだっけな、坂本さんだったっけなっていう猫ですね。非常に可愛い。ニャウって猫なのかな。どうなんだ。リリーパは多分ウサギでしょ。ラッピーはヒヨコでしょ。ニャウって何なんだろうって。アークマはクマでしょ普通に。ニャウって何の動物をモチーフにしてるんだろうね。ちゃんとあれなのかな、検索したら出てくるのかな。キツネとかフェレットとか、そう、フェレットキツネとかなんかそんな感じじゃないかなって私は思うんだけど、これ大砲で打ち続けてもいいかな打ち続けてるか。すっごい真下にいるし。よし、これで真ん中行って上に登ると。よっいしょ。待って、スキルリング試したいんだけど、吹っ飛ばされるのも怖いんだよな。今吹っ飛ばされたけど、ちょっと待って、死ね、待ってくれ。はい、危ねえ。邪竜で吹っ飛ばされる実験は危険だな。下手したら命落とすな。さっき落としたしなそして誰か死んでるしな。死んだ。いや、ちょっと言い訳させてほしいんですけど、いつもはこんな死なないんですよ。いつもは死なないはず。なんか今日なんかダメだね。なんかね、ちょっと待っていやー、マジ地雷プレイヤーでさらされてもおかしくないプレイだね今ね。いやでもエキスポつけてないから大丈夫。どんまいだわ。誰か助けて。誰か助けて。ハーフドール持ってへんねん、ハーフドール。誰か助けて。うわ、誰も助けてくれなくなった。やばい。ありがとう。この人さっきも助けてくれたな。申し訳がないな。よいしょ。頑張りまーす大丈夫、もう死なないはず。大丈夫。よいしょ。で、青いところを誰かが壊してくれるので、ここにもすぐその辺に落ちないもん。誰かが死んでいる。私が今助けるぞ。困った時はお互い様だ。私が今助け。私が今助け。死にそう。いったこうね、自分が死にそうになりながらでも他の人を助けるっていう精神、これは PSO2 には必要なことだと思いますよ、私はあれですね、私が死んでも代わりはいるものってやつですね。ちょっとこのラコニウム欲しいな。よし、私がかっこよく青くなってるところを赤くすることによって汚名返上。できないよし、ちょっと待って、動くだ。よし、来た、汚名返上。これでもみじさんって死んでるだけの人じゃないんだなって、これで多分分かってくれるだろう多分わかんない。多分みんなそんなに他人に興味ないような気もするけど。よいしょ。ラコニウムを押すとね、いつもなんか変なとこ行くんだよな。よいしょ。違う。思ったところにマーカーがつかない。よし。
よし。あ、ちょっと待って、スキルリングの存在忘れてた。吹っ飛ばされたらバツボタン、吹っ飛ばされたらバツボタン、吹っ飛ばされたらバツボタン。今のもバツボタン押したらなんとかなったのかな。あー、ちょっと変なとこ行ってる、変なとこ行ってる。あー、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、あー、ラクニウムがない、ラクニウム。もうワンチャンラクニウム欲しい、もうワンチャンラクニウム欲しい。あ、これ強力な攻撃だね。ラコニウム持ったら余裕ですね。こんな感じで正面から受ける。受けれてない、受けきれてない。正面から受ける。よし、来た。痛い。ジャスト回避してると思うんだけどないつもなんかあそこ食らっちゃうんだよな。なんでだろうな。よいしょ。うわ、みんな容赦ないな、チャリオに。よいしょ、よいしょ、よいしょ。あとどこだ、あとどこだ、あとどこだ、こっちだ、こっちだ。あと右後ろ足だ。そして私はラコニウム落としそう。やだー、やだー、やだー、ラコニウム落とした。あー、じゃあここ買っちゃってちゃった痛い。お、頭だな、頭だな。まあね、ラコニウム持ってればね、死んでも生き返るんで死んでも生き返るっておかしくない。ラコニウム持ってたら HP0 になってもまあ死亡にはカウントされないんでね。そしてラコニウムを取られたっていう。よしよし、誰か足を壊せ、早くああ、よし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 。左前足いきますか。あー、待ってもう死なないと言ったのは誰だったか。いや、いつもはこんなに死なないんですよ。よいしょよいしょ。あ、誰かが死んでいる。私が助けてあげた。なんか砂利強くなってへん。そんなことない。私が助けてあげなければ。よし、あれ、あ、間違った。よし。あ、でもファン獲得しないから私が助けたわけではない。よし。あ、経験値は別に切れていいや。待って、やだ。待って、誰か死んでる。あー、待って。はい、あー、ちょっと待って、同時に投げちゃった。あー、待って。よいしょ。燃えてるのを私は直したい。あ、痛い。ちょっと待って。ちょっと回復してばっかで攻撃に転じられてないな。坂本さんかわいいな。よし、行くぜ。裏。あ、これはやばい。あー、危ねえ。やだ。あ、これはあれじゃないか。強力な攻撃が来ます的なサムシング。そんなこともなかった。誰か引かれたぞ。引かれてっけど待ってな。あー、よし。はい生きて。よし、ムーンがあと1個しかない。よいしょ。助け合いの精神って大事だよね。あと少し。よし。これだ。ここで私は3分の1の確率で死ぬ。まず周りを炎で固められるからこれを避けて、で邪竜が突っ込んでくるのでこれも避け、邪竜の位置を常に把握しておきつつ、この人ここにいるってことはここアンチなのかな。そんなこともない。危ねえ邪竜の位置を把握しておきつつ、この丸でブワーってなってるところの外側に、うわー、死ななかった。褒めて、私を褒めて。今ので死ななかった私を褒めて。
よいしょよいしょ。あ、どこだ。私はどこを攻撃すればいいんだ。頭行こう、頭。アンブラステッキに持ち帰っておこう。アンブラステッキに持ち帰ることによってですね、レアドロレスが何パーセントかアップするんですよ。まあビビたるパーセンテージなんですけどね。よいしょ、足いくか。よしよしよし、倒した。何回死んだっけな。結構恥ずかしいプレーを見せてしまったな。だいぶたくさんのもみじがお亡くなりになりましたね。ちょっとだいぶ恥ずかしいところを見せてしまいましたが、で、レアドロはしないと。はい、来ました、覇者の紋章。この紋章をですね、たくさん拾うことによって星14武器と交換できるんですけど、果たして何枚だ。500枚ぐらいだったかな。全然適当な情報だったらごめん。基本的に私のチャンネルで与えられる情報は全て鵜呑みにしないでくださいっていうことを先に言っておきつつ、確か500枚ぐらいだったと思ったんですけど、でも全然ね集まんないんだよな。今私何枚持ってたかな。150何枚ぐらい持ってたような気がしたけど、いつから始まったっけな、この紋章集め。この丸いサークルいいな。なんだろうこれ。私の半径1メートル以内に近づくなみたいな、このサークルいいな。欲しいな、これ欲しいな。吹っ飛ばされた時に×ボタンは実行できませんでしたね。次までにスキルリングをうまいこと使いこなせるようになっておきます。これさ、シュッて攻撃した後に走り出すのが速くなる。よいしょよいしょ。速くなってるかな。シュッシュッ。じゃあそうじゃない。どうなんだろう。使い方がわからない。スキルリングの使い方が全然分かっていない私。はい、ということで赤砂利を討伐できました。よいしょよいしょ。どっかボタン押すんだっけな。よいしょよいしょ。違う。よいしょよいしょよいしょ。違う。いやでも走り出し速くなってんのかな。ちょっと一回これどっちだっけ。ステップジャンプか。ステップジャンプを一回外してみて。いやでも変わんないな。ステップジャンプはどうやって使うんだ。わかんないな。今度ちょっとうちのチーム名に PSO2 歴長い人がいるんで、今度ちょっとその人に聞いてみますね。はい。どうしようかな。黒砂竜はね、正直行きたくないな。今日はだいぶ集中力がないようで。いや、でも前に黒砂竜初めてクリアした時は、一回も死ななかったんだけど、なんか赤砂竜で今日こんなに死んでたら、今日は黒砂竜無理だな。喋りながらやるのがいけないのかな。いやでも放送を言い訳にしちゃあかんよね。喋りながらでもやってる人はやってるもんね。よいしょ。鑑定。今私はノックス武器がとても欲しい。風じゃない、光。私は今とてもノックス武器が欲しいので、ノックス武器が出るといいなと思いつつ、全部星10だったんで、リサイクルショップで全部 X キューブに変えます。いらーん。いやー、第1回目からこんな低たらくを見せてしまって申し訳ないな。おすすめでも回ろうかな。おすすめ回って終わりにしよう。いやでもタイトル赤砂竜を討伐って書いてるから、赤砂竜討伐したしもう終わるか。よいしょ。よく元気そうだなって。元気ですよ、元気ですよ。
よし。というわけで、短いですが、私の動画は基本的に2時間とか3時間とか、そんな長いこと配信はしませんね、基本的に。でもどうだろう、マイクラやるときとかは長いこと配信するかもしれない。わからん。よいしょ。ということで、よいしょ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 。はい。ということで、すごいグダグダなプレイを見せてしまって本当に申し訳ございませんでした。スキルリングの、なんだっけ、スキルリングのエアリバーサルとステップジャンプを試してみて、あ、リングつけるだけでこんなに違う、すごいっていうところを見せたかって、私がスキルリングの使い方、このエアリバーサルとステップジャンプを使いこなせていないがために見せることができませんでした申し訳ございませんでした。ただ私のグダグダな赤砂竜討伐を見せただけみたいな動画になってしまったんですけど、次までに使い方を勉強しておきますはい、はい、ということで、何だったっけなタイトル、PSO2 第1回か PSO2 第1回赤砂竜討伐もみちゃんでした。ありがとうございました。よいしょよいしょ、バイバイ。